やっほー、日本語にゃんこだよ。今日は子供が咳をしている時のフレーズを紹介するにゃ。子供が咳をしている時、日本の病院でどう説明するのかな。一緒に練習してみよう。しんさん、先生、子供が咳をしています。医者、熱はありますか？娘さん、熱はありません。いいね。これでお医者さんにしっかり伝えられるにゃ。今日のフレーズ、子供が咳をしています。熱はありません。今日のフレーズは子供が咳をしています。熱はありませんだよ。次回はアレルギーが出た時を紹介するにゃ。またね。